言っちゃえば、多分間接的に10代ぐらいから、うん、あ、そうなんだ。でも米男ってさ、結構どこにでもいるよねとりあえずイベント行ったら米男がいるっていう。そう、絶対いる。いや、なんか俺さ、ブレイキングダウンさ、5.5 かの時にさ、天地も上がってくれてさ、勝利者賞を渡してくれたから、それでちょっとなんか、あ、天地もありがとうねみたいなことをやっただけで、うん、お前天地歌やったろみたいな、めっちゃ言われたの。待って、私さ、自分でも本当に疑問なんだけどさ、私なんかすごいさ、いろんな人とやってそうってなんか見てる人思ってない？結構思ってると思うよ。思ってるよね。思ってると思うよ。実際のところ。実際のところマジでないから。これはわかるよね。え？何？何？なんで？なんか米男の過去、黒髪のおにぎり食ってるやつ。それについても。でもあれはもう刑務所、出てね2ヶ月くらい、俺は刑務所のいたことをずっと隠してた時代があった。ブレイキングダウン出て俺ようやく発表してるから、結構思ったより就職とかできないからっていうので、マジ黒髪でマジ真面目にやってる時代があった。でそれがブレイキングダウンちょっと出る前くらいに料理人として活動するようになってから金髪にした。逆になんでさ、料理人として活動するにあたりさ金髪にしたの？俺結構日本食とかやってる時って、日本食例えばタトゥーとかもう結構 NG だし、金髪とかもダメだし、ただ俺が三茶にお茶屋さんやってる、めちゃめちゃ入れ墨入ってる人が入れるお茶屋さんだった。それ見てめちゃくちゃかっけえな、うんうんうん、俺そういうなんかクリエイティブとか料理って結構大事だったりするから、やっぱりそういったものも大事にしていかないといけないなと思って、まあ、真面目すぎるの良くないなっていうふうには思う、まあ、真面目すぎるの良くないなっていうふうには思う、で聞いたりした。私思うんだけどさ、今までのさ動画のさ米男ってさ、うん、なんかすげえなんか頑張って喧嘩しようとか、確かに絡まれない限り喧嘩しないだろ。ヤーマンとのやつも、いやなんか夜のブレイキングダウンしたんじゃないの？ヤーマンと夜のブレイキングダウン確定ないなんでさ、昨日さ沖縄でさ畑健と沢野もさ新のブレイキングダウンした。入れてくね、入れてくね、いいねマジでダメだってきたの。おいガチやめろ。しかもそれマジでなんかバレてるそれ、しかもめちゃめちゃ行為終わった後に言われるの、やば。しかも俺まあまあ最低なプレイしてるわけ。え、どういうプレイ？一応言うだけ言うとめちゃめちゃ昨日なんかデリヘルの人と喧嘩した電話で喧嘩しなかった。こいつなんかオフでもこんなことやってんのかって言いますね。いやでもあれさ、俺からじゃないよね。あれはお前誰に向かって言ってんだよリビングでもう聞こえてさ、あれは俺あいつからバーカって言われて電話来たよ。デリヘル出てそんなことあるすごくない？名探偵コナンだよね。マジ米男ってさ、ブレイキングダウン出てからさ人生どんくらい変わった？180度。すごい。え、どこら辺が主に女？いや、でも出会う人の質が変わった。あ、そもそもあれね、生活スタイルみたいな人変わってるよね、全ては、うん、時間軸も含めて。で言うと女にはモテん。なんで？なんで？嘘ついてるやん。嘘ついてるやん。嘘つきようになった。分かった。でもあれでしょ。女にはモテない。なんかやりまくってるやりまくってるけど、モテるとは違うってことでしょ。そうそう、はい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 。どういう意味？別にブレーキなの知らないから。そもそも。だからなんか周りがなんかチヤホヤしてミハな女はいけるとか。いやでもさ、どうなん？実際さ街中でさ喧嘩売られるじゃん。あれはなんかどう思うの？ちょっとうざい。六本木とか家絡まれてるからさ、六本木で歩いてて、あ、ごめんなさい、本当にガチで言いやがって、ガチで切れてる。なんか、俺がなんか言って、これ良くないかもしれないけど、器ちっちゃいなと思うかもしれないけど、米男じゃんって、うん、それはまだいい。うん、米男じゃん、うん、まあ俺もそれ聞こえないって、うん、で、米男米男で触ってきたりしたら、あマジでうざい。うざいね。いるんすか、そんな人。いるよ。え、基本米男はね、ファンサービスいいと思う。いいん、あ、でも確かに沖縄でいる時もさ、うちらより一番最初に気づかれてさ、なんかちゃんとファンサしてたよ、一人でのこのこ、うん、なんか写真撮ろうよとかは基本撮るようにしてる。だから俺ファンサでいいインフルエンサーで言うと米を春機会 DJ 社長。